ひろゆきさんの思う幸せって何ですか？お金があるとか、異性からモテるとか、仕事で成功するとか。暇な時間があって幸せだったらそれでいいんじゃないですか。幸せって何ですかで、矛盾してんな。例えば、暇な時間があった時にやったーって思えるかどうか。なんか、暇な時間があった時に何していいかわからない人っているらしくて、買い物行こうとか、外出ようとか、友達に電話してみようとか、自分自身で何かその時間を楽しむということができない人っているんですよね。自分の人生って決まってるわけじゃないですか、時間が。その中で有意義な時間をできるだけ過ごした方がいいと思うんですけど、金使うとか、その他人と関わるとかって、その金使うんだったら金稼がなきゃいけないし、他人と関わるんであれば、その他人が要は暇じゃないと相手してくれないしっていうので、その自分が幸せになるために他の要素が必要になっちゃう人って、自分単独で幸せになれないんですよね。なので、自分単独で幸せになれるように、その自分が幸せになるためにこう必要な条件を他人に依存しないっていうのが必要なんじゃないかなと思いますけども。